センサーフラップは温度に合わせて温風の方向を自動コントロール。足元からお部屋を温めます。加山さんちはセンサーフラップついてた。丸。すいません、ハンコお願いします。サインでいいかな。はい。次は中村タッチだ。おタグついてる？ナショナルラップ